はい、こんにちは。ですね、今日は頭髪の2サイクル2馬力のですね、シフトレバーがこうちょっと硬くなってる感じがするんで、オーバーホール、オーバーホールっていうか外してグリスアップして戻そうと思ってます。ここは多分海でなくしたんで、僕はステンの六角に変えてます。やっぱりたまにチェックして増し締めしないとダメですね。でここを外したら多分あると思うんで、こっちもゆるゆるだな。ガスケットで、中にプラスのネジがあって、これ外したらこれが多分取れるんだと思います。よし、取れました。こっちにプラスが入ってるんだな。やっぱりこっちに多分こっちか、こっちにオイルが多分オイルだまりだから、グリスだまりか。一回きれいにしてこっちにグリス塗ってまた入れたいと思います。ヤマハのグリス、耐水性グリスですね。しかも海水 OK のやつだと思います。きれいにしたんで。なんじゃこれ。
結構動きが悪くなってたから、やっぱりこういうところもメンテナンスしないとダメなんでしょうね。中にはクレのマリーンでもうちょっと足しとこうかな。ちょいだな。じゃあプラスで締めてきます。多分これで大丈夫だと思うけど。一回締めてみて、それからちょっと確認してみたいと思います。ギア大丈夫そうなので戻していきます。一応とても簡単な作業だったんですけど無事に終わりました。ご視聴ありがとうございます。